じゃあよろしくお願いします。はい。多分今皆さんにはですね、患者様モザイクかかってると思うんですけども、ちょっと公開しちゃうと国家機密な存在な方なので、今回もちょっとモザイクさせていただいてます。よろしくお願いします。はい。今回ですね、当院にいただいた、来ていただいた理由として、もともとどんなお悩みがあられましたでしょうか。はい、急に左膝が痛くなって、うん、はいはい、で、なんかだんだんその大丈夫かなと思ってたらだんだん悪くなって、うん、曲げ伸ばし、はいはい、立ち座りがちょっともう、うん、できないような状態になったんですけど、はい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 、膝が痛くなって立ち座りがちょっと難しくなった感じですね。はい、それになってまずはどんなことされたんですか。まずその原因がわからないんで、うん、まずとりあえずは、はい、整形外科で受診したんですけど、はいはいはい、一応もうレントゲン取る、はいのと、うん、レントゲン取ってあと見てもらうのぐらい、うん、はい、あとこういろんなとこ触って、はい、ここは痛いですかとかいう感じで、はいはいはい、診察はしてもらったんですけど、うん、特別そのレントゲンに原因があるわけでもなく、はいはい、水が溜まったりしてるわけでもなく、うん、なんかもう痛み止めと湿布ぐらい、湿布と痛み止め、まあ、骨には異常なくて、うん、とりあえず痛み止めと湿布でって感じですね。なんかそれぐらいしかないみたいな感じなんで、うん、はいはい、だけどなんかちょっと違うかなって思いながら、うん、はい、では来ました。なるほどですね、はい、まあ、薬と湿布でとりあえず処置というかされたじゃないですか、はい、それをやってみてまず効果としてはどんな感じだったんですか。まあ、その湿布も張っても、うん、そのなんだろう、もともと筋肉の痛み、なんだろう、内身とかじゃないと思ってたんで、はい、なんかあんまりその効いてる感じもなく、うん、で痛み止めも多分そんなに強いのではなかったと思うんで、はい、飲んでたんですけどその改善はしなかった、ね、うん、なかなか良くはならなかったんですね、はいはい、でその中で当院を見つけてきてくださったと思うんですけど、うん、何を見てきてくださったんでしたっけ。結局その改善されないんで、うん、なんかこうストレッチとかで自分でできることはないかなと思って、うん、はい、YouTube のその膝の痛みのストレッチみたいなので、はいはいはい、検索したらいろんなとこが出てきて、うんうん、その中でふっかさんを見つけたんですけど、うん、はい、なるほどですね、はい、いやもう最近、まあ、この間も言いましたけど YouTube からねこうお問い合わせいただいてる方がめちゃくちゃ多くて、はい、ありがとうございます。でその中でやってみてどうだったんですか。まずストレッチを自分 で、なんかその時は、うん、なんかその日はなんとなくこういいような気がしてたんですけど、うん、でもやっぱりその根本的に、はい、根本的に良くなったわけではないので、はい、なんかその日は良かったけどまた翌日からとかはあんまり調子が良くなかったんですね、うん、はいはい、なるほどですね、はい、その中でなんで実際来てみようと思ったんですか。一応もうやっぱり毎日その痛いことをがもうまず一番、うんうん、起きる時もちょっとうまく起きれんかったらもう足をこう張って、はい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 、張って出るような感じになったし、うん、その良くなるようなあれがなかったんで、はい、だからもう病院に行ってもダメだし、うん、その病院でもらった薬もなんか効かないし、うん、なんかもうどうにかしてこの痛みがどうにかならないかなと思ったん で、はい、でその中で YouTube の中で見てた中がふっかさんは福岡市内っていうことで、行ける距離、はい、これが東京とかだったら無理ですけど福岡にあるんだと思って、はい、その中で行けるんだったらちょっと、うん、どうしてもその見てもらいたかった、うん、っていうことで、はい、来ていただいた形ですね。はい、はい、ありがとうございます。その中で、まあ、実際に、多分3月ぐらいやったですね、初めて、うん、まあ、問診だったりとか、はい、カウンセリングとか施術って初めて受けられたと思うんですけど、はいはい、どんな感じでした、実際受けてみて。なんかその病院で自分で違うなと思って、うん、まあ、その他には行ってないんですけど、うん、はい、多分そのもともと膝が原因ではないんじゃないかなみたいなのもあったし、はい、なんかこうそういう自分の思ってるようなことをこう言っていただけたんで、はい、あ、やっぱそうなのかなみたいなのがあるし、うんうん、なんかこうここを抑えるとちょっと痛みが和らぐとか、うんうん、いろんな方法なんか施術をしていただいたんで、あ、はい、これならなんか痛みがなくなっていくのかなっていうのは思いました。なるほどですね、まあ、実際なんだろう、どんなことしてあげたら症状って悪化しちゃって、うん、どんなことしてあげたら今回良かったですって、うん、どんなことしてあげたら良かった。結局なんかその
運動あの ストレッチとかスクワットしたりとか、うんはい、結局その使わない緩めたりするよりも、うん、私の場合はこうスクワットしたりとか、うん、ある程度使ったりした方が、うん、あのいいような状態だったんで、はい、いろんなスクワットだったりとかこうラインするたびにこれをしてくださいっていう宿題をいただいて、はい、で次のラインまでにそれを 2,3 種類、はい、毎回いろんなことを教えていただきながら、うん、なんかこう、うん、それを家で繰り返すたびに、はい、なんとなくこう痛くなりそうな時でもそれをこうやって、はいたら少しこう良くなるような感じはしましたね、はいはい、なるほどですね、はいまあ、これ見てくださってる方ですねあの膝痛いってあると思うんですけどよく YouTube とかでお尻緩めてくださいとか足緩めてくださいってあると思うんですけどあれはあれでちゃんとねそれが効く人はいいんですけど逆にこう鍛えてあげないと改善しないケースっていうのもまああったりとかするので、まあ、そこはねちょっと一つ間違えないようにしてほしいかなというふうに思います、はい、でちょっと話脱線したんですけども、まあ、実際に整形外科に行かれたんですよね、はいはい、とうちって何かこう明確にここが違うなって思うところはどんなところがありましたか、うん、私が行った整形外科は、うん、あのそのレントゲンだけしかその撮ってもらわなかったんですけど、はい、だから本当はその CT とか他の、うんうん、あの他ので、うんまあ、いろんな診断されるところも多いんでしょうけど、はい、結局なんかその診断に至らないっていうか、うん、骨には異常がないですけどみたいな、はいうん、だからその筋肉とかいろんなこう筋とか、うん、いろんな多分原因があるとは思うけど、はい、なんかこう自分が見れるのはこれだけで、うん、とりあえずはいろんなこうお薬は出しますけどそれ以外はなんかあんまり関係ないですではないけど、うん、なんかそういう感じを持ったんで、はい、なんかこれは病院じゃないのかなっていうのは、うんうん、なんかその整体みたいな、はい、なんていうのかなそういう風な方が、うん、私がその思ってる原因に、はい、なんかあの行き着くのかなっていうのは思いました。思ったかなとこですね。はい、ありがとうございます。まあ、最後になるんですけども、もともと立ち座りとかももうよっこらしょみたいな感じで痛かったじゃないですか。それが今何ができるようになったかちょっと教えていただいてもいいですか。はい、そうですね、うん、そのだんだん改善されて、どのくらいかな、まああのよくはなってきてたんですけど、はいはい、仕事とかしてる間は、うん、そのちょっと痛かったりもしてたんですけど、はい、最近ではもうウォーキングを、うんうん、なんか毎日1時間ぐらい、うんうん、あの歩いても、うん、特別その痛くなったりもしないですし、はい、なんかそういうとこは改善されたかなと思います。と思うところですね。はい、ありがとうございます。最初、まあね、座るとか動き始めがめちゃくちゃ痛そうでっていう形だったんですもんね。はい、まあ、今1時間歩けるってことだと思うんですけど、はい、まあこれを見てくださってる方って膝の痛みで悩んでてもう同じように整形外科行ったけどとか整骨院行ったけどとかで悩んでる方が結構多くいらっしゃるので、まあ、その方たちに対して何かメッセージがあればお願いします。そうですね、なんかその病院、まずその病院で、診察をしてもらうことはもちろん大事だとは思いますけど、はい、病院だけでもし治らないっていう方がいらっしゃったら、うん、いろんなこう方法もあるし、はい、整体院とかでもいろんなこうカウンセリングとかして、はい、いろんなことをこうアドバイスしていただいたりできるんで、はい、そういう方法もあるのかなと思います。はい、ありがとうございます。まあ、最後もおっしゃっていただきましたけど病院は病院で絶対行った方がいいんですよ、行ったんですね。でその中でじゃあ骨に異常がなかったら何もできないだとちょっと話にならないので、まあ、整骨院整体っていう手もあるかなというふうにまず思います。ただ闇雲に整骨院に行けばいいとかじゃなくてちゃんとその人の体がどうなってるから痛くなってるのかっていうのを見つけれる先生に見てもらうのが個人的には一番いいのかなっていうふうに思ってますので、もし悩んでる方で福岡で施術が受けれる方は、下の概要欄にですねホームページ貼ってますので、よかったら確認してみてください。はい、そしたら今日はすいません貴重なお時間どうもありがとうございました。失礼します。